こんにちは、マキです。いやもうすっかりね、春めいてきましたよね。春です。おしゃべんもね、ちょっとお久しぶりですよね。今年に入って、そうですね、多分3回目ぐらいですかね。皆さん待ってましたか？言って待ってない。そうなんですよね。なんかね、いろいろね、他のことをやってまして、おしゃべんがちょっとね、遠ざかってましたわ。でもね、こうやって続けることが大事なんですよね。ということを、この間ね、個人セッションっていうね、アートの、創作室、木村貴博創作室というね、門下に、はい、所属していますので、その、先生がですね、おしゃべんやってないですね、的なことをね、言われまして、久しぶりにできるのかなってね、ちょっと思いましたけれども、でもこれは、私の得意分野なのでね、続けていこうと思ってます。はい、よろしくお願いします。今日は、誰でしょうか、日本の歌姫といえば、この人の他に誰もいないですよね。そう、ミーシャさん。ミーシャです。よろしくお願いします。うん。なんかね、いつも段ボールの A6 サイズなんですけど、最近はちょっと F0 サイズって言ってね、もうちょっと大きめのサイズを書いててね、それを書くとちょっと時間がかかってしまうので、いつも本当にね、15分ぐらいで終えたいんですけど、このサイズで書くとちょっと時間がかかってしまうんですけど、やっぱり出来上がりを見ると、やっぱ少し大きい方がね、見栄えがいいということで、ちょっと最近、この F0 サイズのポートレートを書いてます。これはパネルですけどね、キャンパスも買ったんですけど、どっちもいいとこあるんですけどね、今はパネルで書いています。なんかこうザクッとね、今は形取ってますけど、どうなることやら、まあ早く書くことを目標してるんですけど、なかなかね、書けますかね。ちょっと白だそう。ミーシャさんにやってください。ミーシャさんって言ってください。ミーシャ。ね、うまいですよね。私もね、何曲か、カラオケではね、歌うんですけど、その中で、ちょっとね、これいいってね、言ってくれる人がいて、オールフレンズの涙というね、ちょっとアニメの主題歌で、ちょっと壮大な歌があって、これが意外とね、好きでね、またね、いつか聴いてもらえる機会があればいいなって思ってるんですけど、そうね、昔からね、ミーシャとスーパーフライがすごい好きで、まあ、両方聴いてますね、今でもね、はい。何がいいって、やっぱり、ミーシャのやっぱり声とかやっぱり、ね、雰囲気、やっぱ好きですよね。何回かコンサート行ったんですけど、3回ぐらい行ったかな。大阪城ホールと、フェスティバルホール2回行きましたね。もうでもね、フェスティバルホール、ね、音響すごいいいんですよ。まあ、日本でも数えるぐらいの音響の良さじゃないですかね。そこで聞いたら、もうね、こう、本当にね、間近で聞いてるような、もう自分自身になんか語りかけてるようにね、聞こえる歌い方なんですよね。もうぐっとこう入ってくるっていうか、もう一度は皆さん行ってもらいたいですよね。すごい素晴らしいです。もうテレビとかで見るのとは全然違いますよ。本当に。うん。もうちょっとファンクラブに入りたいぐらいですけどね。そして昔からこの声量はもちろんいいんですけど、それが全く衰えないっていうか、ますます、深みが増して、ね、素晴らしい歌になってると思うんです。またね、行きたいですわ。うん。ミッション。オルフェンスのね、涙って、まあ、さっき言ったけどね、他にね、まあ、初期の頃ですけどね、It's just love, という歌があるんですけどね、それも好きです。ちょっと、間違えました。ちょっとすいません。一応間違えました。上塗りします。
目の位置を間違えました。アクリベイの方がこうやって消せるからいいですよね。消えてる？消えてないですけど、まあ水彩画だとこうはいかないですよね。まあサクッと描きたいんですけど、ということで、何を言おうとしたのか、久しぶりだとなかなか喋りにくいですね。喋りにくい。ちょっとこの筆もモケモケしてるんで、ちょっとちゃんとした筆使います。喋りにくい。何喋ったかないぞ。そうね、その人の歌を歌いたいんですけど、なかなかミーシャの歌って簡単には歌いにくいですよね。なんでね、じゃあそう、ミーシャは最初もう子供の頃からボイトレで黒人の方になんか習ってたっていうのをねちょっと聞いたので、やっぱりそういうのは違いますよね、そのノリっていうのがね。最初の頃は特になんかグルーヴ的なね歌が多くて、最近はやっぱりバラードが多いですよね。ちょっとまあ心に響く、日本人の心に響くようなバラードっていうか、そういうリズムとかもね、最初の頃とはやっぱり違ってきてる感じはありますね。でも年齢をやっぱり重ねると歌詞とかね、なんかちょっとそういうのもやっぱり染みてきたりするんですよね。ただこうノリがいいというだけじゃなく、そういう心に響くような歌詞とか、そんなねミーシャの歌がいいですよね。そうそう、ちょっと変ですねこれ。これ口もちゃう、ちょっとちゃうな、ちょっと違います。意外とねミーシャ口小さいんですよね。歌う人ってなんか口が大きくてが歌ってる感じがありますけど、結構ねちっちゃいんですよねミーシャの口。まあ喉はね多分すごい開けてると思うんですけどね、喉の奥ね。ちょっとボイトレでもね喉の奥やっぱり開けるように言われますよね。あくびの喉、皆さんちょっとあくびしてしてみてください。あくびする手前のねぐらいの喉、その喉の状態で歌う。別に口を大きく開けなくてもやってますみんな、その喉の状態がいいらしいです。でもついついね歌ってるうちに喉閉まってくるんですよね、意識しないと。あーあーあくびの声、あーあー、やっぱりそれはやっぱり練習しないとできないですね。あ、ちょっともう手がおろそかになってしまってます。似てる、似てないけど、もうちょっとこっち目がこっちよ。 It's just love、もうこれ以上 It's just love、 嘘つけない。It's just love、 最初の頃のやつと、もう一つね、眠れぬ夜は、え、眠れぬ夜は君のせいっていうね、これもまあ昔の最初の頃のねデビューした2枚目か3枚目ぐらいのアルバムにある曲で、多分シングルカットもされてたと思いますよね。その歌も好きなんですよね。眠れぬ夜は君のせい。静かに夜の扉、ちょっと低いな。静かに夜の扉が二人を包んで、あ、なんかちょっと出れますね。歌いませんわ、カラオケじゃないと。最初の どちらかというと、でも私は最初の頃のデビューの頃の曲の方が好きかな。 今の曲も好きですけどね。まあでもまた行きたいですね、ミーシャ。眉毛の位置を間違えました。ちょっとゴテゴテになってきました顔が。早く終わります。もうどのぐらい、だいぶ経ちましたよね。久しぶりやからちょっと筆がちょっとねなまってますね。
この辺ですか、この辺で。早く書きます。書きますよ。しゃ。ほんで、他何ですかね。他好きな曲。明日へとかね。まあ、有名ですね。最後、ロングトーンがすごいですよね。明日へって、めっちゃ伸ばすやつ。それがいいですよね。紅白とかでもすごいね。何回か歌ってますよね。ボイスルボイスって笛のような声ね、めっちゃ高い声。それをちょっとね、私も練習しようって思ったことがあって、音的にね、もう頑張ったらね出るんですけど、頑張った風に歌うとダメなんですよね。スーッと歌わないと、声出さないとね、難しいですわ。ね、顎がちょっとね、チョンとした感じです。チョンとした顎、細い。ちょっと時間かかってますよね。あ、最後聞きますわ。なんか喋ることがなくなってきた。そうそう、今ちょっと家でポートレート、まあもちろんね、ポートレートは中心にやってるんですけど、僕ちょっと右往左往してまして、コラージュやったりなんか違う絵描いたりねしたんですけど、結局戻るところはポートレート。抽象画もね、以前描いてて、ちょっと販売、海外サーチアウトというね、海外販売サイトもちょっと登録してるんですけど、その辺もなんかちょっとほとらかしにしてまして、また久しぶりに見たら、懐かしいなって思って、でもそれもなかなかいいってね、先生に言われてたんで、そっちもやりたいんですけど、今はそれとは別にですね、ちょっとインスタでは載せてるんですけど、交差点アートって言ってね、交差点を今ちょっと書いてまして、なんで交差点書いてるのかなというと、いや実は私、あの写真を撮るのも好きで、意外とこう周りはそんな環境のいいね、季節、あの、なんていうんですかね、あの緑があってなんか自然のところに住んでるわけじゃなくて、もうちょっとなんか周りはもう本当に交差点ばっかりですよ。道どこ行くのにも緑もないし、もう街路樹ぐらいですかね、道路の緑見るとそんなところに住んでるので、そういうの自然のいいところコンピューター書きたいんですけど、周りにないので、ね、やっぱ馴染みがないんですよ。それで、あのちょっと交差点の写真をちょっとまあ、撮ってて、なんかなかなかいい構図やなと思うやつを、まあ、自分で撮って、自分でその写真を絵にしようと思って書いたら、意外とねいい感じに描けたんで、それも、ポートレート同様、なんかその柱にしていきたい、していった方がいいんじゃないという先生の言葉で、で私もねいいと思ってるんですよ。いいと思ってて、まあ書いてて楽しいしね。ということで、この日本の柱でちょっとねやっていこうとね、すぐにってから、そういうお話を聞いて、まあもうやっていこうって、決めました。もうねついつい好奇心旺盛なんで、いろんなことかじりたくなってしまうんですけどね、まあ先生にとりあえずこの柱の日本でやっていてはどうかというね話になったので、私もまた、ね、それでやっていこうかなと思ってます。あ、早くもうだいぶ立ってる。これでいいか、これでいいと思う。似てるのは似てる、似てないか、ちょっと顔広い、顔広いか、バック何する、まずもうバック塗っちゃおうか。バック何色、パーポにしよう。暗いやつ、そうそう、だからちょっとねミーサネタ練習しようって最近ちょっと思ってて、頑張ります。まあそんな近づくこともできないですけど、やっぱ好きやからね、好きと得意のは違うってねよく言われるんですけど、いいじゃないですか、ね、趣味やから歌は、あ、絵も趣味ですけど、いや、今はちょっとね、仕事にしようと思って。
変な話ですけどね、ちょっと真剣にやってるんですよ。歌はちょっと趣味ですけど、歌とテニスが趣味です。だんだん下手になっていってるんですよ。昔もうちょっとパワフルに打ててたのに、テニスね、テニスの話で今テニスの話してます。パワフルに打ててたのに最近はもう全然です。そのなんか技術的にはちょっとまだ伸びしろなんですけど、この音、体の衰えちゃうのか、それは技術によって。克服するじゃない、技術によって、支えていこうかなと。違うね、なんかね、最近言葉出てこないですね。前から出てないけど、技術によって、ね、フォローしていこうということですね。なんか、そうそう。だいぶ時間かかってますよね。もうちょっと、バック塗ったところでね、一旦、おしゃべりを止めまして。閉めまして、さようなら。押しようかなと。最後の仕上げはちょっとやりつつ、長くなってもね、皆さんしんどいでしょ、見られへんし。で、ちまってますけど、ちょっとなんかボルドーワインのカラーで。これね、なんて言うかな。なんて言うとかな、これなんて言うの。黒紫っていう色です。アクリルガッシュの、和の色でね、黒紫っていうのがあって、日本のカラーなんですけど、なかなかこれね、ちょっとジャリジャリっとしたね、砂感があるんですよね。ツナ感じゃなくてね、砂感があって。だからなんか、日本画の、なんかよくあるじゃないですか。よくあんまり知らんけど、日本画のなんか、岩絵の具っていうのがあるみたいで、それに近いらしいですわ。なんか渋いですよ。輪郭難しい。この辺ちょっと待って。小筆でちょっと。アウトラインで輪郭を作るのが意外と好きなんですよ。こうやってエッジ作るのが、こうやってちょっと雰囲気出てきましたかね。できましたね。最初にパネルですけど、最初にベージュのね、ジェスを塗ってるんですね。その上からオイパープル乗せて、ちょっと筆の跡をついても、ちょっと雰囲気あまりベタッとするよりね、こういう筆の跡を残すのも面白いですよね。っていうか、あまりベタッと塗れない人なんで、こうやって塗っていって。もうだいぶ経ちましたかね、時間ね。あ、もう27分経ってるわ。とりあえず締めます。これでまた後仕上げちょっとしてね、終わりだと思います。では、久しぶりのおしゃべりでした。よろしければ、チャンネル登録、いいねのグッドボタンをよろしくお願いします。では、また来週、再来週、その次、よろしく。さよなら。